大井町の郷土資料館。この童謡が流行していた昭和の初め頃、アメリカから海を越えてやってきた青い目の人形が大切に保管されています。名前はオーラージョンソン。福井県で唯一残っているもので、身長はおよそ40センチ、灰色がかったブルーの愛らしい目が特徴です。青い目の人形は昭和2年、世界の平和は子供からというスローガンのもと、フレンドシップドールという呼び名で日本の子供たちに贈られました。12,739体もの人形が全国の学校や幼稚園に届けられ、福井には152体、そのうち1体が大井町の本郷小学校にやってきました。当時の子どもたちは人形を心待ちにしていたそうで、盛大に歓迎式が行われたそうです。しかし太平洋戦争が始まると、青い目の人形は敵国の人形としてほとんどが焼かれたり、竹槍で刺されたりするなど処分されてしまいます。人形には罪がないということで、ここ本郷小学校で大切に保管されていたそうです。友情の証として日本にやってきておよそ90年、青い目の人形が今に伝えているのは平和の尊さです。